にちは、七尾です。焚き火やウッドストーブで調理するとクッカーがすすだらけになりますよね。そんなすす汚れ、多くの方がクレンザーや金属たわしでこすったりされてますよね。意外と知られていないのですが、ある液体を使えばそんなすす汚れを軽く拭くだけできれいにすることができるのです。この真っ黒になったクッカーを今からきれいにします。用意するのはこの秘密の液体だけ。あとは拭くためのティッシュや布などを。今回はティッシュを拭きやすい大きさに整えて秘密の液体を適量つけます。ちなみにこの秘密の液体は人体皮膚に悪影響を与えることはありませんので安心して使えます。軽く拭いていきます。お分かりいただけますか？きれいにすすが落ちています。では続けてすす落としの様子をご覧ください。ティッシュ交換。これくらいで側面部分のすすはきれいになりました。底面は真っ黒になっています。さすがにタールのようにこびりついた塊は軽く拭くだけでは取れませんが、ご覧のようにある程度までならきれいにすることができます。再びティッシュ交換。このぐらいなら軽く拭くだけで OK です。
側面部分は持ってきた時と同じ綺麗さに。底面もここまで綺麗になりました。ではこの謎の液体の正体を。燃料用アルコールでした。いろいろなもので試しているうちに発見しました。ちなみにガソリンや灯油ではダメでした。この謎の液体で拭くと簡単にきれいになるので、ぜひ一度お試しください。今回はすす汚れは軽く拭くだけできれいになるお話でした。今回もご視聴ありがとうございました。